今日はファイヤーベースを製作しています早野健康の紹介をさせていただきます。こちらがファイバーレーザー加工機です。私たちの会社の中で一番大きな機械です。ファイバーレーザー加工機を使ってファイヤーベースを加工します。ブラシになっているので素材を傷めません。これから加工です。加工が出来上がりました。ロゴもきれいに出来上がっています。この機械で1決めのザボや水穴まで加工ができるのでとても優秀な加工機です。ほどのファイバーレーザー加工機ではこんな加工もできます。こちらは毛が木です。大きな体ですがとても繊細な加工をしてくれます。